皆さんこんにちは、黒猫のミアです。白猫のマオだよ。野良猫勉強会へようこそ。今回の動画は中学受験の理科の一問一答になります。前に投稿した生物の一問一答からランダムに選んだ30問の問題をクイズ形式で読み上げます。画面を見ながら一緒に考えてもいいし、ラジオ感覚で聞き流して覚えることもできるよ。それでは早速始めましょう。生物の一問一答、その3。第1問、植物が一日中行うエネルギーを取り出す働きを何と言いますか？答えは呼吸です。第2問、人の女性の体で胎児が成長するところを何と言いますか？答えは子宮です。第3問、静脈にある血液の逆流を防ぐためのものを何と言いますか？答えは弁です。第4問、腎臓で血液中からこし取られた尿は輸尿管を通ってどこに蓄えられますか？答えは膀胱です。第5問、モンシロチョウが冬越しをする時の姿は何ですか？答えはサナギです。第6問、ミジンコ、ゾウリムシ、ミカズキもミドリムシのうち自分で動くことができるものをすべて答えましょう。答えはミジンコ、ゾウリムシ、ミドリムシです。第7問、植物が葉から水蒸気を出す働きを何と言いますか？答えは蒸散です。第8問、発芽した時の使用の枚数が3枚以上の植物を何と言いますか？答えは脱脂葉類です。第9問、肉食動物の歯で獲物を仕留めるための歯を何と言いますか？答えは原歯です。第10問、カブトムシが冬越しをする時の姿は何ですか？答えは幼虫です。第11問、生まれ出てきた子の平均体重は約何キログラムですか？答えは約3キログラムです。第12問、どんぐりを見つけることができるのは春、夏、秋、冬のうちいつですか？答えは秋です。第13問、脂肪は消化液によって何と何に分解されますか？答えは脂肪酸とモノグリセリドです。第14問、脊椎動物の内骨格に対し無脊椎動物の体の表面を覆っている硬い殻を何と言いますか？答えは外骨格です。第15問、草食動物の歯で草を切り取るための歯を何と言いますか？答えは門歯です。第16問、コオロギはどこで冬越しをしますか？答えは土の中です。第17問、塩辛トンボはどこで冬越しをしますか？答えは水の中です。第18問、ハエの幼虫を何と言いますか？答えはウジです。第19問、人の精子と卵子が結びついたものを何と言いますか？
答えは受精卵です。第20問、ミツバチはどこで冬越しをしますか。答えは巣の中です。第21問、肺胞の周りを網の目のように取り巻いている非常に細い血管を何と言いますか。答えは毛細血管です。第22問、マメ科の植物を2つ答えましょう。答えはソラマメ、レンゲ、シロツメクサなどです。第23問、食べる食べられるの関係が生物間を複雑な網の目のようになっていることを何と言いますか。答えは食物網です。第24問、心臓から送り出された血液が全身をめぐって戻ってくることを何と言いますか。答えは循環または血液の循環です。第25問、アキアカネが冬越しをする時の姿は何ですか。答えは卵です。第26問、人の女性の体で卵子が作られる部分の名前を何と言いますか。答えは卵巣です。第27問、モンシロチョウは孵化してすぐに何を食べますか。答えは自分が出てきた卵の殻です。第28問、カブトムシはどこで冬越しをしますか。答えは土の中です。第29問、無脊椎動物のうち体の表面が硬い殻で覆われ足に節のある動物を何と言いますか。答えは節足動物です。第30問、柿の種子のように胚乳を持つ種子を何と言いますか。答えは有胚乳種子です。今回の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。今後も動画を投稿していきますので、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。またねー。